さあゲームは中盤、5回の表のヤクルトの攻撃を迎えます。打順よく1番の真中です。塩谷打ち取りました。これはね、ファインプレーですよ、はい、守っているところ非常に良かったですね。あ、そうですか、はい、かなりね、はい、レフトの戦場に守ってましたよね、ここから走り込んで取ったのはファウルグラウンドになりますが、なかなかあのコースに追いつくっていうのはね、はい、普通のポジションにいればね難しいですよね、ちょうど風にも乗りますもんね、打球はね、はい、ポジショニングは新庄の指示もこうあったんでしょうか。あったでしょうね、もともとは前見さんキャッチャーで入団してきた選手ですよね、はい、それから登録は現在も内野手という登録でありますが、レフトでいいプレーを見せました。宮本セカンドゴロです。2打席目にセンター前にヒットを放っている佐藤です。中田さん、はい、2点チームに返してもらって少しはまたこうやるぞっていう気持ちになってきましたか、山崎は。いやもうそれはもう大事ですね、高く打ち上げました。これも塩谷が見上げますがボールは切れてファウルになりました。で特にこの、まあ、次の回打順回ってきますんで、はい、まあ、この回までかもしれませんよね、山崎 ね、 そうですね。だからそういう意味では自分分かってますから、まあ、先ほどのスリーありましたけどね、はい、最後やっぱりあの2点取った後のこの回ですよね、だから3人でパッと終わればまたすぐ反撃に入りますからね、はい、そういう意味では大事なイニングですよね。そうですね、はい、5回の裏はピッチャーの山崎から打順が回っていきますが、おそらく代打が出る可能性が高いものと思われます。だから僕だったらまだ投げさせていいと思いますけどね、このままパッと3人で、ね、終わったらね。そのあたりは現地の野村監督はどういう構想を描いているんでしょうか。ピッチャー続投なのか、あるいは代打を送ってくるのか。佐藤を2エンド1と追い込んでいます。一発長打も秘めている佐藤。今年7年目のシーズンを迎えています。ファウルです。6月4日の神宮でのヤクルト戦以来一月以上経っての登板というタイガースの先発ピッチャー山崎、三振、リーアウト。この回1番から始まりましたが、真中、宮本、佐藤と3人で仕留めました。5回の表までゲームが終わっています。4対2、ヤクルトのリードは2点です。